分プロを目指してて、普通の学校行って3年間退屈だなって思って過ごすよりは、自分の好きなことやって仕事にしようみたいな、プロになろうみたいなのが理由。ネットで探してて、で僕は体験入学に来た時に、すごい設備が良くて、先生の教え方も良くていいなって思ったので決めました。パソコンがまずスペックがしっかりしてて、モニターも 60Hz じゃなくてちゃんと120とか140とか出る、なんかちゃんとしてるところに控えていいなって思いました。ここなら大丈夫かなっていう、まあ、でも近くにライバルがいてすぐ練習できたり一緒にできるっていうのはすごいいい環境を整ってるなと思うんで、なんか人のプレーをずっと見れてるので、なんて言ったら、自分と違うところ、なんか客観、人のプレーを客観視できるから、その自分はこうじゃないかなみたいなのがよく確認できるところが、この学校では多分すごくできるかなって思います。去年の高校生限定の大会が、の決勝がテレビでやってて、で親も一緒に見てたんですけど、その時に、おおすごいなこの人たちって親が言ってて、であんたもなんかそういう学校行ってトップ目指したらって言われて、それでこの学校と出会いました。そうですね、やっぱり細かく調べてみると、やっぱセキュリティとかがすごい高くて、ですごい通いやすい距離でもあったし、やっぱこの銀座の中央にあるっていう、なんていうんですかね、やっぱすごい人が通ってて、やっぱこっちの方が来やすいなって思って、で親と相談して、やっぱセキュリティが高い方がいいなって思って、でこっちに決めました。そうですね、やっぱり今の時期が非常に重要で、ウィーニングルームは本当に基礎からこうどんどん積み上げていくものなので、こうしっかりこのうまくいかないことも今はずっとやり続けるっていう作業をしっかり頑張ってほしいな。そうですね、本当に素晴らしい機材が揃っているので、本当に大会と同じような雰囲気といいますか、やっぱりこうなかなか、まあ、自宅でこのような、まあ、PC だったりとか、まあ、PS4 だったりモニターとかって揃えるのは難しいと思うんですけど、本当に機材が素晴らしいので、オフラインでできるっていうのは本当に素晴らしい環境だなと思います。しかもアイトラッキングっていう、まあ、システムがあって、なかなか自分の目線っていうのをこう振り返る機会っていうのはなかなかないので、こうしいざこう見返してみると、自分がこのタイミングでどこ見てるんだっていうのも新たな発見になりますし、やっぱりこうトッププレイヤーの人と、なんていうの、目の速度といいますか、かなり変わってくるので、そういったところは非常に面白いなと思います。いやこの環境でやっぱりずっとできるっていうのは非常に羨ましいかなと思います。自分がゲーム始めた頃はファイプイスだったんで環境の差が歴然だなと思いますね。プロゲーマーっていうと、まあ、やっぱこう実力と実績が求められるところだと思うんですけど、大会に勝つだけでお金がもらえるわけではないんで、まあ、やっぱこう日頃の自分の PR だったりとか、まあ、その配信活動、動画活動とか、まあ、なんかこう自分の価値を上げる活動っていうのも、まあ、こうみんなやってることだとは思いますね。そういうこともこの学校で学べると思います。本気でプロゲーマーを目指している皆さん、私たちもそれに本気で応えていこうと思っています。コナミ e スポーツ銀座スクールで共に高みを目指しましょう。学校でお待ちしております。コナミ